はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やっすーでございます。白血病と予防生活の気晴らしにね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいな血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ですね、今日はね、朝から、昨日の残りご飯、晩ご飯の残りをね、お好み焼きやったんですけど、もちろんね、口内炎が染みるので、ソースもマヨネーズもかけてない、大阪では普通に、ブザ玉と呼ばれる、ごくごく普通のベーシックなお好み焼きなんですけども、そのお好み焼きって、粉と水と卵とキャベツをね、混ぜて焼きますよね。そのキャベツ、そのね、いただきますと言った一口目でキャベツをこの左奥歯でね噛んでしまって、ズキーンってね、こう激痛が発してしまって、もうその瞬間ね、食べれなくなりました。キャベツですよ。ちゃんとね、電子レンジでチンして、柔らかくね、温かくなったキャベツなのに、こうズキーンってこう激痛が発したわけですわ。だからすごいテンションが下がったわけですよ、ほんまにね。だから そんなね、テンションが下がった状態でね、午前中はその洗濯物やら、掃除機やらね、するんですけど、でもそうこうしているうちに、もう出かけなあかん時間になってしまってですね、出かけなあかん言うても歯医者なんですけども、今日の治療はですね、先週のようにはいかずですね、歯を削られるので、1時間ぐらいかかる治療なんですよ。その今日はね、大阪は晴れでいいお天気なので、片道1時間往復2時間かけてね、電動自転車で行ってきたんですけど、その出発する直前にね、電動自転車のバッテリーを充電するのを忘れててね、残量を見てみたらですね、 50% しかなくて、もう、最悪やってられへん、マジありえへんって、こう一人でね、玄関に叫んでたら、奥さんがやってきてね、事情を説明したわけですよ。んなら、車で行く、私チャリで仕事行くし、ってこう言ってくれたんですけど、もうなんかその時のテンションとかね、勢いとかと言いますか、その、投げやりっていうんですかね、なんかもうそういう時の感情ってあるじゃないですか。心を取り乱して、素直になられへんっていう状態ってね、あるでしょ。もうそれやから、いやもういいチャリで行くし、ここ最近寒かったし、長距離のチャリ活もしへんかったし、運動せなあかんからもうええわってこう言うたんですよ。でなんかね、こう思春期の中学生みたいな反抗期になってしまって、そのバッテリー 50% のままで、出発しました。その病院はね、僕の住んでるところからですね、ここからですね、地形的にこう緩やかな、こう上り坂になってまして、近づくにつれて、坂のね、角度が激しくなってくるんです。ごめんなさい。でも、その、帰りのことも考えて、エコモードでね、ゆっくり走行してたんですけど、もうちょっとレタドリつくっていう時にですね、残り 19% になってしまって、これはまずいと思って、電源を切ってね、そのままこの人力でこいで、なんとか一生懸命こいでね、無事に到着しました。でもね、結局かかった時間はね、1時間でした。んで、ついて、受付をしてですね、今日は削るということなので、麻酔をね、なんか2種類してくれたんですよ。噛む時の、口の中の奥歯の奥にある筋肉があるらしくて、でそれの底に麻酔をして、で次は痛い奥歯の歯茎のところに麻酔をしました。なので麻酔を2種類したのはね、初めてでした ね。その麻酔したからね、喋り方がすごい変なんですよ。まだね、しびれてます。帰ってきたのにね、これしびれているのが、治療だったのが2時半ぐらいやったんですけども、2時間経ったらしびれも収まってくるって、言われたんですけどもね、でも長い人やったら5、6時間かかりますって言ってたから、2時半から5、6時間やったらもう8時、9時やんってなって、もう夜やかなって。そのね、しびれが取れてからご飯食べてもらった方がいいですよとかって言われたんです。でも、治療が終わって、2時間、1時間半、2時間ぐらいは、まだ、固まる度合いが、ね、詰めてもらったところの固まる度合いが弱いので、ちょっと2時間以上は何も食べずにお願いしますって言われたんですけども、もうでもね、今5時なんで、そろそろなんか食べてもいいかなと思うんですけども、ちょっとまだなんか、
この噛み合わせした時になんか柔らかい感じがするなと思ったからね、ひょっとしたら今晩の晩ご飯は食べられへんかもしれません。まあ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 ね、それはいいんですけども、で3分ぐらいしてから、まあ左の頬と舌がしびれてきて、まあ、麻酔が徐々に効いてきましたって感じなんです。でほんでまあその完全にその効くまでにですね、その奥歯のレントゲンを取ると言って、でレントゲン室に行って、取ってもらって、で先生と一緒に状況確認してから治療に入りました。ほんで、まあ、削りに削られてですね、まあ、途中で写メとか撮りながらですね、休憩もしてもらってから、してもらいながらですよ。まあ、ずっとね、口開けっぱなしになるんでね、ほんまに筋肉とかも衰えてるんで、顎がすごい痛くなるんですよ。んで、まあ、休憩しもってから、やりながら、神経も抜いてもらって、ね、消毒もして、穴も埋めてもらって、で、ついでにその麻酔がね、今効いてるので、今効いてる途中なんで、他の虫歯のところもね、まあ、5本ぐらいか。5本ぐらいね、一気に治療してもらいました。だから合計6本ですね。今のところやってもらったのはね。でもその前歯のかけたところもね、埋めてもらいましたし、まあ、何よりも、痛くなかったのがね、すごい良かったです。今回全然痛くなかったんですよ。で、ほんで今帰ってきたんですよ。で、帰りはね、帰り途中はね、電動自転車の充電がまあ切れて大変やったんですけども、まあでもまあ、下り坂なんで、帰りはね、何度か耐えれましたね。まあ、チャリカツになりました、ほんまに。で、次はね、来週です。まあ、1週間後です。次はね、今日やったところの様子を見るくらいなので、まあ、今日みたいに時間がかかることはね、ないはずです。まあ、その口の中のただれもね、確認してもらいましたけども、白血病のね、骨髄移植による副作用っていうので、まあ、出てきてるんですけども、まあ、そういうのって、落ち着いたり、出てきたりするといったように、まあ、すごい波があるんですよ。まあ、その波がありますので、とりあえず今のところはうがい薬でその場を落ち着かせるようにということでした。まあね、他の副作用というか、まあ、口以外の、まあ、体、口以外なんで、その体の中とかね、皮膚とかもそうなんですけども、まあ、この前血管ね、痛くなったんですけども、まあ、そんな感じ以外はほんと出てきてないので、今は安心してます。まあね、口の中に関してはまた来週です。まあ、その前にですね、今週の木曜日にまた、4日後かな、またね、内科がありますので、そっちのね、診察も気にせなあきませんので、まあ、ほんまに毎日毎日がね、気が抜けません。毎日毎日この気を使ってですよ、そんな食生活をね、送ってますけども、まあ、体重は減ってますけど、まあね、血液検査の結果次第で、まあ、何を言われるか分かりませんからね。まあ、頑張ります。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。